どうも PO25 です。というところで本日もやっていきましょう。プロスペースみたいなヤクルトペナント、またの名を勝つたびに選手を追加することができるペナント。本日は5月の6日巨人戦でございます。現状ヤクルトは 13.5 ゲーム差をつけられて最下位、2桁ゲーム差ついてきたので、そろそろ最下位だなという実感が湧いてきました。実はこの動画、このヤクルトペナントの3本目、4本目と同じ日に実は撮っております。はい。もうね、たくさんやることがやっぱりこのペナントの一番のこう、勝てる方法ですので、ちょっとこう、今日もやっていきたいかなと思っております。さあ、そして通常試合、監督試合、逃げの監督試合で今回もやっていきましょう。もうね、厳しいです。伊能さんですね。よし。ごめんなさい、ちょっと不謹慎になったかもしれないけど、伊能さんなら勝てる気がする。もうね、石山さんも怪我したし、近藤弘樹さんは長いし、ライアンもあと1週間あるしというところで、もうその他も疲労困憊よ。大西さんとかずっと投げてるもん。さあ、そんな中で本日の先発は石川さん。もう現状のエースですので、頑張ってもらいましょう。石川さん完投は無理だろうな。ただまあどうにか頑張ってほしいですね。野手です。まあ松本優さんが加入した、めちゃめちゃ喜んだんですけど、松本優さんもちょっと打たないんですよね。ただ今日はスタメンいきますか。サードいけます。サードはいけるよね。さあ、そして打順なんですけど、バタッチで不調でかいな。どうしよっかな。グッチを1番、孝太郎さん1番、グッチ2番、ドミンゴサンタナ3番、内山くん4番。もうこの1から4で点を取る感じでいきましょう。両田健吾さん、丸山くん、松本優さん、小森くん、これでいきますか。伊野さんですからね。梶、なるほど。梶も出てるんですね。増田陸くんとかも出てるんですね。まあ、なかなかちょっと面白いメンバーというかね、なかなかいい感じのメンバーですけれども、やっていきましょう。スタートです。やっていきましょう。絶対勝つとか、ね、もうそういう気持ちしかないです。勝ちたいなとか、勝てればいいな、でも絶対勝たないとチームが崩壊するんですよ。頑張りましょう。いやー、うちもちょっと打線もですね、そんなにこう活性化できない状況なのがね、悔やまれる。さあ、伊能さんです。4試合で1勝1敗 4.12、 頑張りましょう。まずは巨人キラー、ドミさんも怪我してまして、6日間怪我したの、やっと帰ってきたんですよね。さあ、チャンスだ、内山くん、頼むよ、引っ張って、お、いいんじゃない。お、大岡さん取るかな、これ。取るんだね、さすがにね。あ、すっげえ優秀。お、いいんじゃない。あ、吉川直樹さんだ。これはちょっと厳しいかな。ちょっと吉川直樹さんだったら運の尽きですね。普通のセカンドだったら抜けてるはずなんですけれども、ちょっとやっぱ彼には抜けませんでした。さあ、石川さんお願いします。1勝してるんですよね。1勝4敗 7.61。 さあ、頼みます。小さな大エース頼む。よーし、小森君頼むわ。あー、これちょっとセーフ臭いな。まあ、しょうがない。よーし、オッケー、いいゲッツーです。石川さんナイスピッチ。バックの守備が本当に今日は大切ですので、みんな守ってね、しっかりと。よし、だんだんちょっと差もついてきちゃいましたからね。谷久君か。いやー、打たれるんだね、それね。いや、来るか、ウォーカーさん。お、いい判断です。いいね。いやー、これ内山君野球 IQ 高いな。このプレーは野球 IQ 高いぞ。もうフォームは無理だと分かった途端、セカンドにアウトを取りに行くと、一つのアウトをこう狙いに行く姿勢は素晴らしいですね。よーし、あー、グッチうまい、さすが。グッチベテラン。ベテランがファーストでこの頑張ってピッチングも頑張ってるんだから、ほら、みんな取ったろ。よーし、よーし、見た、グッチ。いや、打球が上がんねえんだよな。レフトからサードへ、サンタナナイスバッティングです。スワローズ同点のチャンスを迎えます。投げた、あ、いいんじゃない。よしよしよし、センター前、センター前、帰ってこれる、帰ってきた、帰ってきた。よーし、グッチを貸した、ナイスバッチ。大田健吾さん5番の仕事してるね。すごいね。
これが3度目のバッターボックス。あーやったな、これ多分やったわ、東京ドームだわ。おーい、東京ドーム、うわマジかよ、相手の一発勝負縛れや。おー、いいゲッツーですね。いやーいいですね。よっしゃ見たでしょ。ドミさん、さっきのウォーカーさんのホームラン見たでしょ。あれでいいんだよ、頼むよ。あーそうじゃないんだよ。なんで一発逆転で打てないの、大体から。おかしいって、コナミさ、おお早コナミさ、マジで監督プレーやってる誰か。石川さんまだ引く。打ち、よーし、素晴らしい。さあ8回2失点だぞ。大ベテラン8回2失点。取ってあげてくれ、頼む、たまるぞ、一発、よし一発たまるぞ、これ最強のダイソー。ナミさん、よっしゃ、チェンジアップ投げたでしょ。オッケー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 。今シーズン3個目の盗塁を決めて、松本優さんお願い、じっくり見るのまだ、まあ、いいか、頼みます。第2球投げました、インローの速球、頼みます。じっくり見るのまだけど、投げました、ストレート、うわー、第4球を投げました。なんでなんだよ、だからさ、コナミ、今日はここまで、おい。コナミさ、ねえ、さあこの対決に集中します。なんとかなれ、いきますか。さあこの相手も集中ね、集中します。第2球投げました、打った、ファースト、あーもう勝てない、なんだこれ、そのままベースを踏んでアウト、ゲームセット、スワローズ1点差に届かず敗れました。おかしいよ。ベテランが8回に失点の熱投を見せてもなお、どうなってんだよ。インタビューが始まります。本当に今日は2人とも大活躍。ベテランが8回に失点の熱投を見せてもなお、なあ、おい、なんだよこれ、1勝5敗のピッチングじゃねえよ。近い89球だぞ。おい40超えてるベテランサバンガだよ。大体あれもおかしいな、やっぱ監督プレー昔のままじゃんこれ。だって伊野さんだって100球いってないでしょ、どうせ89球だもん。いやおかしいおかしい。いや一もコナミさ、マジで監督プレーどうにかしてくれよ。せめて昔の設定に戻すだけでいいからさ、作戦がハマったら打てるっていう、あの2014とか16ぐらいのまででいいから、18とかでもいいけど、ほんと20以降の監督これひどいぞ、まあ、18もちょっと一発勝負はひどかったけど。なあ、まあ20に比べたらまだいいよ、20だったら多分ノーヒッター食らってるもん。20の時はひどかったな、あれはひどいな、あれはひどかったもん。石山さん回復した、近藤さんも回復した、リリーフが若干あれになりましたね。ただまあちょっと先発陣の苦しさというからのはちょっと治らず、ライアンもいつまで休んでんのよ。ねえ、次の先発このスタミナの星くんなんだよ。やべえっておい。終わりましょう。ありがとうございました。チャンネル登録も待ってますんでよろしくお願いします。というところで、バイバイ。